今日は酒とばっかじりながらタリスカ飲みながらやってました。お疲れ様です。子供プロダクションチャンネルでございます。まあ、今日はこのタリスカを飲んでるんですが、まあ、先日までこのスモークヘッドっていうのを飲んでたんですよね。瓶かっこいいですよね。これものすごくこう刺激的なお酒でして、まあ、ピート由来のスモーキーさも、まあ、力強いんですが、まあ、それプラス木を燃やした感じの焚き火の感じ、そのタールっぽい感じとか、まあ、その煙の感じですよね。その2つがかなり強烈に来るんですよ。まあ、スモーキーなウイスキー好きな方にはこれおすすめです。スモークヘッドハイボルテージです。これアルコール度数が 58% あるんですよね。で、本日はカーオーディオのお話なんですが、まあ、以前は CDR に音楽をコピーして、それをまあ車の中に持ち込んで、まあ、何十枚も持ち込んで、まあ、再生するたびに、まあ、そのディスクを交換して、まあ、車の中で音楽を楽しんでたんですが、もうここ数年はもうこの iPhone、まあ、これ今撮影に iPhone 使ってるんで、まあ、ケースだけなんですが、まあ、この iPhone に購入した音楽データ、あとは CD からリッピングしたデータ、あとレコード棚にあるレコードも全てアーカイブしてこの iPhone で持ち歩いてるんですよね。で、この iPhone を車に接続して、まあ、車のカーセレオに接続して、これでもう再生してるようにしてます。で、今までは iPhone のヘッドホン端子のところからあのケーブルで取り出してカーコンポの AUX のところに、まあ、差し込んで音を再生してたんですが、かなりケーブルと充電のケーブルも、まあ、2本ぐらいこう出てるわけなんですけども、まあ、ちょっとウインカーこう上げ下げするときに手にぶつかったりしてちょっと煩わしかったんで、そこら辺をすっきりするために Bluetooth に今回変えたんですよね。まあ、iPhone から電波で、まあ、レシーバー、まあ、シガーソケットのところにこうレシーバー挿してるんですけど、まあ、そこから音を拾って、そこから有線でカーセレオの AUX 端子に入ってるような形になってます。まあ、その部分ちょっとこれからお見せしたいと思います。はい、これが新しい接続方法となります。まずはこのホルダー兼、まあ、充電器に、まあ、iPhone を固定しまして再生します。で、再生されたものは Bluetooth の電波を通じてここの Bluetooth レシーバー、ここに入ります。まあ、このもの自体はシガーライターのソケットに、まあ、こう刺さってて、ここから給電してるんですよね。そしてこちらの下から出てるこのケーブル、ここのやつ、これを伝わって、ここがずっとこう、ここ伝わってるんですよね。来てて、こう来て、ここの AUX インに入ってます。外部入力。そうすることによって、この車のカーステレオシステムを使用して音を再生してるという形になります。で、こちらのホルダーの方も実はこれ、充電機能がついてまして、ここの、Bluetooth の受信機、まあ、この後ろにこうサービス電源みたいなやつついてるんで、ここにこの充電器のケーブルをコネクトすると、ここに置いておくと、まあ、充電されるっていう仕組みになってます。はい、これが古い接続の仕方です。まあ、以前はこのホルダーではなかったんですが、バネでこう引っ張って、まあ、挟むタイプの、まあ、手動のホルダーをここにつけてまして、で、まあ、ここは同じです。ヘッドホンシルクを取り出すためのベルキンの、まあ、こういうアダプターを使いまして、まあ、この口のケーブル、このコネクトで AUX インに入れて、まあ、再生したんですよね。で、同時に充電する場合は、まあ、この iPhone の充電ケーブルをこのシガーソケットのとこからつないで給電してるという感じになります。というわけで良かった点、まあ、一つ目は、まあ、乗り降りのたびにケーブルの接続と解除をしなくても済むという点ですね。あともう一つ、2つ目、 Bluetooth なんでスマホの置き場所を選ばないし、まあ、後部座席に同乗している人たちのスマホからでも、まあ、再生できる。あとポケットに入れたままでも再生できます。3点目、あとケーブル類の見た目がすっきりしました。
まあ、トータル的に言いますと、まあ、接続が楽になったっていうことが挙げられます。対して悪かった点、一番目に、まあ、有線に比べて若干音質が下がってしまいました。まあでも若干です、言っても。2番目は多少ノイズが混入しちゃうんですよね。まあ普段私 iPhone のボリュームは MAX で、まあカーステレオのボリュームをだいたい20メモリぐらいで、まあ、再生してるんですが、まあ、25ぐらいまで上げるとなんかシーっていう感じでノイズが聞こえるような感じになりました。まあ音質の点で少しマイナス面が認められますが、まあこの程度ならまあ我慢できるかなといった感じです。まあそもそも iPhone で再生することの最大の利点メリットは、まあ CD などのメディアを大量に車に持ち込むことが必要がないということ。まあこれ1個あれば、まあ、全てのライブラリーをまあキャリングしてるっていうことになりますね。まあこれに入ってれば、まあ、入れることは可能ですからね。あとカーステレオにハードディスクを搭載している、まあ、車種の場合は、まあ、その限りではありませんよね。まあ、そうじゃないケースの場合は非常に有効だと思います。あと FM ラジオの電波を利用して、まあ、同じようなことができる FM トランスミッター、まあ、そういうものもあるんですよね。まあ、音質は今回比較してないんですが、まあ、数年前に使用したことあるんですよ、 FM トランスミッター。その時はあまりいい印象がなかったんですよね。それで今回、まあ、Bluetooth のトランスミッターを、まあ、使用した感じになりました。もし FM トランスミッターの方が音いいよなんか、まあ、そういう意見がありましたらコメントの方よろしくお願いします。というわけで今回は iPhone と Bluetooth のトランスミッターを使用したカーステレオの楽しみ方でした。また何か面白いことありましたら取り上げていきますんで、チャンネル登録、高評価ボタンの方もよろしくお願いいたします。動画の方最後までご視聴ありがとうございました。それではまた後ほど。さようなら。